ラスベガスでのコンサートも大盛況に終わり、まだまだ勢いが止まらない BTS。コンサートのたびに圧巻のパフォーマンスを披露している BTS ですが、彼らも時にはステージでミスをしてしまうことも。ということで、今回は BTS のダンス間違いパート2と題して、いつもは完璧な BTS の貴重なダンスでのミスについてまとめてみました。BTS のダンスがすごいと言われる理由。BTS のダンスといえば、やはりシンクロダンス。体の高さや角度まで完璧に合わせたシンクロ率の高すぎるダンスは、BTS の代名詞となっているほど、ダンス未経験のメンバーもいた中、これだけ完璧に振りを合わせられるようになるまで、どれだけ練習を重ねたのか、想像もつきませんね。さらに、激しい振り付けをしながら、次々にフォーメーションを変えていくダンスが多いのも、BTS の楽曲の特徴。メンバー全員の息が完璧に合っていないとうまくいかない、BTS だからこそできるパフォーマンスではないでしょうか。もともとの個々のスキルと、それを上回る努力と練習量によって、BTS の完璧なパフォーマンスは生まれているんですね。普段完璧だからミスが可愛い。それほど、いつもは完璧なパフォーマンスでファンを魅了している BTS ですが、稀にステージ上で失敗やハプニングを起こしてしまうこともあります。本来、ステージでのミスは歓迎されるものではありませんが、BTS の場合は、普段があまりにも完璧なため、貴重なミスが見られると、もはやラッキーと思ってしまうアーミーも多いのではないでしょうか。失敗した時のとっさの対処や可愛らしいリアクションも楽しいですよね。では、ここからは具体的に BTS の失敗やハプニングを見ていきましょう。ソウルコンサートでダンス中のテテの靴が脱げる。まずは、テテのちょっとした失敗と、その後の可愛らしい対処についてご紹介します。2017年2月に行われた BTS ライブトリロジーエピソード3ザ・ウィンズツアーソウル公演での出来事です。コンサートで毎回とても盛り上がるファイヤーを披露していた時のこと。足を大きく振り上げる振りがあるシーンで、靴のサイズが合っていなかったのか、テテの黒いブーツが脱げてしまいます。しかも、ただ脱げたのではなく、派手にスポーンとステージ中央に飛んでいってしまっていますね。これには、テテも慌てて、靴を取りに戻ります。ちょうど、この後のパートがダンス振りの少ない場面だったので、テテはいそいそとブーツを履き、なんとか次のフォーメーション移動に間に合わせました。ただ、ブーツは結構しっかり飛んでいってしまっていたので、現場にいたアーミーも目に留まった人が多かったようで、コンサート後には多くのアーミーがテテ、靴脱げてたと報告していました。2013年6月20日、M カウントダウンでシュガのビーニーが飛ぶ。続いては、ハプニングにうまく対応したデビュー当時のシュガのパフォーマンスです。こちらは2013年6月に M カウントダウンに出演した際の出来事です。デビュー曲の No More Dream を披露した7人ですが、パフォーマンスが始まる前からシュガは衣装のビーニーを気にしている様子。どうやらサイズが合っていないようですね。ビーニーを気にしながらも、シュガは自身のラップパートをなんとか歌い切りますが、その後の激しいダンスで、やはりビーニーは脱げてステージ中央に落ちてしまいます。しかし、シュガはこんなトラブルにも慌てず冷静に対処。ダンスの自然な流れでビーニーを拾い、ステージ端へと投げたことで、その後、誰かがビーニーにつまずいたりするトラブルもなく、無事に最後まで踊り切りました。デビューしたばかりのアイドルとは思えない見事な対応ですね。その後、このパフォーマンスを振り返ったシュガは、ハプニングの対処法も練習していたからと話していました。デビュー当時からパフォーマンスの練習だけでなく、ステージ上でのハプニングに備えた対処法まで練習していたなんて、さすが BTS、さすがビッグヒットですね。歌番組で
ダンス中に衣装を頭からかぶったジミン。続いても衣装が絡んだパフォーマンス中のハプニングをご紹介します。ニューヨークのタイムズスクエアで行われたカウントダウンイベントニューイヤーズロッキングイブで BTS がボーイ・ウィズ・ラブを披露した時のジミンの失敗です。合唱中、着ていたジャケットが肩からずり落ちてしまったジミン。このこと自体はジミンあるあるですが、その後ジミンはずり落ちたジャケットを自然に直そうと振り付けに合わせて肩をぐっと振り上げます。しかし勢いをつけすぎてしまったようで、ジャケットはジミンの頭上へ。ジャケットを頭からすっぽりかぶってしまう形になりました。まさかの出来事に本人も驚いた様子でしたが、ジミンはその姿のままパフォーマンスを続行。ジャケットをかぶったまま可愛らしくおどけてみせ、観客を沸かせました。ちょっとしたハプニングもパフォーマンスの一部にしてしまうジミンがさすがですね。このジミンの様子には一緒に踊っていたメンバーも思わず笑ってしまってて、とても楽しそうな雰囲気でした。アフタースクールクラブのエピソード191でテテのカチューシャが下がる。続いては番組収録でのハプニングです。テテもダンス中のハプニングに完璧に対処したことがありました。テテの素晴らしい対応はネット番組アフタースクールクラブに出演し、スタジオでランのダンスを披露した時のことです。放送がクリスマスの時期だったため、メンバーはクリスマスにちなんだカチューシャをつけて出演していましたが、テテがつけていたカチューシャがパフォーマンス中にずれてしまうというハプニングが。頭からずれ落ちたカチューシャはテテの顔を完全に覆ってしまいます。パフォーマンス中に視界ゼロになってしまったテテですが、それでもテテは完璧な振りを披露。全く動揺することもなく、何も見えない状況の中他のメンバーとも完璧に息の合ったダンスを見せて番組司会者たちを驚かせました。突然のハプニングにもかかわらず完璧に踊りきるとは、ダンスの振りやフォーメーションが完全に体に染みついているのがよくわかりますね。バンバンコンザライブで RM が酔いしれてミス。最後は RM によるミス。2020年に行われたオンラインコンサートバンバンコンザライブでの出来事です。コンサートのユニットコーナーで RM はシュガと共にリスペクトを披露。90年代風のスーツスタイル&サングラスで決めたレトロなコンセプトで登場し、コンサートを盛り上げました。ただ RM はパフォーマンスの途中でダンスをミスしたよう。コンサート映像ではミスの瞬間はそれほどはっきりはわかりませんが、RM のミスの後本人もシュガも思わず笑ってしまっていました。RM はその後、自分自身にあまりにも酔いしれていた。ごめんとアーミーに謝罪。どうやら90年代風のレトロな世界観と自分のかっこよさに酔いしれるあまり、振りがおろそかになってしまっていたようです。そんなトラブルも含めて、最高のパフォーマンスとなったユニット企画でした。まとめ、いかがでしたか？今回は BTS のダンスの間違いパート2と題して、BTS のダンスパフォーマンス中に起こったハプニングについてまとめてみました。普段は完璧な姿を見せてくれる BTS だからこそ、たまに起こるハプニングは貴重でとても可愛く感じますね。ハプニングに完璧に対応する姿はさすがとしか言いようがありませんが、うまく対応できなかったり後から言い訳したりするところも、それはそれで可愛くてアーミーとしては楽しいですね。